皆さんこんばんは、岡です。今日はね、帰宅したのが11時ぐらいだったんだけど、ちょっと、会議に参加してまして、この会議っていうのは、あの、なんて言うんだろう。虫キング関係ある会議ではなく、ちょっと、別件の会議。ちょっといろいろありました。楽しかったです。仕事の会議もあるけど、虫キングオフ会の打ち合わせの会議みたいなのもあるし、ちょっと別の会議があったりとか、岡くんイコール、常に何かやってる人みたいな。あんま休んでないんだよね。でも、ちゃんとこれから横になって、お休みするし、ちゃんと布団とかベッドで寝てる人間なので、ご心配なさらずに、いつ寝てんのって言われるけど、ちゃんと寝てるんで。あとは、車の中とか移動中に仮眠取ってるから大丈夫です。元気です。俺あんまね、体調崩すってことないんだよね。風邪ひいたりとか熱出したりとかしないんだよね。コロナにもかかんないし。インフルもかかったことないし。コロナもかかったことない、インフルもかかったことないね。多少風邪ひいたことあるけど。いいや、話が長くなりました。それでは、今日も聞いてくれてありがとう。また明日もよろしく。